一文字漢字。よく聞くのに読めない一文字だけの漢字問題が全部で20問です。では始めましょう。第1問。これなんて読む？正解は？ニラ。ユリ科の多年生植物。強い臭気があり、葉を食用にします。第2問。これ何と読むでしょう？正解は？右は。海や湖など水と陸地が接している水際のことです。第3問。これ何と読む？正解は？いかり。船を一定の場所に止めておくため、綱や鎖をつけて海底に沈もる重りのことです。第4問。これ何と読むでしょう？正解は？さざ波。海などの水面にできる小さな波です。第5問。これ何と読む？正解は？ハサミ。物を2つの刃で挟んで切断する道具です。第6問。これ何と読みますか？正解は？イカダ。木材や竹などを並べつないで水面に浮かべたものです。第7問。これ何と読むでしょう？正解は？木枯らし。秋の終わりから冬の初めにかけて吹く北寄りの強い風です。第8問。これ何と読む？正解は？ヒグマ。クマ科に属する哺乳類です。第9問。これ何と読むでしょう？正解は？シラミ。昆虫酵素学目シラミア目に属する昆虫の総称です。第10問。これ何と読む？正解は？マサカリ。マサカリ、大きな斧のことです。第11問。この漢字何と読む？正解は？かんぬき。扉などの建具に設けられる錠の一種です。第12問。この漢字何と読むでしょう？正解は？くしゃみ。鼻や口から発作的に放出される生理現象の一種です。
第13問。これ何と読むでしょう。正解はまな板。包丁で切る食物を乗せる板です。第14問、これ何と読む。正解はたらい。手足などを洗う器です。第15問、これ何と読む。正解はマムシ。鎖ヘビ科の毒ヘビです。第16問、これ何と読む。正解はザル。水気を切るのに使う細かく裂いた竹で編んだ道具です。第17問、これ何と読む。正解はゼンマイ。ゼンマイ科のシダ植物です。第18問、これ何と読むでしょう。正解はよだれ。口から無意識に流れ垂れる唾液です。第19問、この漢字何と読むでしょう。正解はちまき。もち米やうるち米、米粉などで作った餅です。第20問、最後の問題です。これ何と読む。正解はアヒル。カモモクカモ科の水鳥、マガモを改良した貝鳥です。